DIY をします。車の中の換気扇をつけようと思います。パソコン用のファンです。これとスイッチ、こっちは USB。 回してみようか。とりあえずさあ、これが回る。こっちがジャック、こっち強。そこをはめろそっちはめるやつ初めてこう入っとる？わあ、すごい。こっちはめろ。できた。でやる？こすって後ろから、おお、ええやん。できた。出よう出よう。けど。いい感じ。軽い調理ができるね。